マンダとも鮭を整え、鮭トリックの鮭とね、本日はなんとなんと清見祭りということでね、やっていこうと思います。もうこのアカウントは基本的に重心祭、超重心祭、清見祭りがあったら引いていこうかなと思います。って言っても今115個しかないからあと2回しかできないけどどうしようかな。なくなったらこのサブ端末は課金ありにしようか。もうね、ガチャを楽しむようなアカウントになってきてるこれはまあそこら辺はね、おいおい考えていきましょう。じゃあ早速いきましょう、金玉を確定10連ガチャということで、10連ガチャいきますよ。思い切ってズドドドンといきますからね。ガチャル、これでも決まってるから。まあこの端末でもみんな知ってると思いますけども、なぜか10連引くと2個以上はね星5が出るという有名な端末でございますから本当にまた、重心祭や超重心祭でもなく極み祭りでぶっちゃけ1体でも出ればもう大合格よ。まあ、2体以上ね本当に出すことができるのか、いきたいと思います。では行きましょう。引っ張れドドンパ、ドドンパって何、ストライクシャケ、頼むよー。お、止まった、いきなり。あー、はいはい、これいらない、いらない、いらない、ポイッチョポイッチョ、これいらないって。次、はい、持ってる。もう、あ、おお、止まった。え、来るか、星5、頼むよ。はい、いらない、いらない、はい、おおお、すげえ止まる。いやー、いらない子でしょこれもう確か。もう、おお、すげえ止まる。いらなすぎる。もういらないのオンパレード、ゴミゴミ。ただ止まれ止まれ、終わった、最後一体まででいやー、ついに連勝記録にストップが。まあやっぱね、重心祭、超重心祭じゃないと星5はなかなか出ないと、そういうわけですね。まあ一応確認していくと、トリスタン星4、星4、あー星4だよね。いやー、ついに初負け。まあ、しょうがないね、こればっかりは。いやー、まあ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 、まあ、いいんじゃないですかこういうこともあるさ、ということでね、残念ながら今回は、てか、ちょっと待って、今頃気づいたんだけど、かぶってんじゃん、しかもかぶってんじゃんお前はい、ということでね、いやー非常に残念な結果になりましたけど、今日までだったかな、まだね、やってるので皆さんも試しに1回だけでもね引いてみてはいかがでしょうか。で、極み祭りいけないね、レベルが極みなんでね、強い星5が出ればすぐ進化させて即戦力になるかもしれないということでね、ということで以上僕の極み祭りでした。ここまで見てくれてありがとう。おつまきり、たまらんな。動画を見てくれてありがとう。 PC の方は画面のこちらをクリックしてチャンネル登録してください。スマートフォンの方は登録ボタンか動画説明文の中にあるリンクをクリック。これからもサゲクマチャンネルをよろしく。たまらんな。